はい、おはようございます。私初めてのモーニングルーティンを撮ってみました。てことでこちらですね、一応カメラをしっかりとセットした後でございますので、嘘の二度寝後でございますさっきまでソファでゴロゴロしていた女でございます。はい、メガネめっちゃ悪いのでメガネをかけてから一日の始まりがスタートいたします。起きて起きておはようございます。なんかいつも朝起きると朝が来ればつもろとか言ってこう結構ハイテンションで起きる日もあるんやけど、今日はねもう休みということで結構テンション低いです。はい、毎朝こうやって寝室のカーテンは全開にします。日の光を浴びておきたいです。はい、リビングに行きましておはようございます。はい、メガネかけるとさ目がちっちゃくなるタイプだからめちゃくちゃ暑い。そして3度ねお休みの日はね下手したら5度寝くらいしちゃうよね。まあ、でもね やることねいろいろあるからこんなことしてる暇ないんですけども、なかなか起きられない。そう、我が家のソファもねニトリで安いんだが結構ね優秀なの気持ち。はい、そして髪を束ねてこれから顔を洗っていきます。顔です。メガネ外したらねマジで何にも見えなくなっちゃう。めっちゃ視力悪い、本当にやばい、 0.0 なんとかみたいな。顔はだいたい水で洗うかな。なんか余裕があったら、あ、そう、紐がいつも濡れて汚いことになっちゃうんですけど、なんか余裕があったら泡で洗うんやけど、本当は泡で洗った方がいいんだよね、よくわかんないんだけど。そしてコンタクトをつけます。なんですけどもタケちゃんのでしたね。ちょっと顔怒ってますね。はい、カラコンです。なんか土入りのカラコンつけてて、レビアのノスタルジアかな、カラーはなんかねナチュラルですごい盛れるカラコンですね。これ結構ずっとめっちゃ長い、何年使ってんだろうってくらいずっと使ってます。レビアシリーズね超いい。はい、でとりあえず乾燥しちゃうのでこの場でも化粧水をつけます。ダイソーイズブラボーの化粧水ねずっと使ってる。これもなんかなかなか冒険できなくってさ、なんかそんな高いのとかも興味なくて。歯磨きですね。人前で歯磨きするのとかさ初めて今度みんなにさらしちゃうのってちょっと恥ずかしいんですけども、すんごいバカっぽい顔してるよね。なんかさ撮られてんのにさ分かってんだよね、もうちょっと表情管理ちゃんとすればいいのになんか今がちゃんとした私で、なんか第二の私がいいのかな、ちょっとよくわかんないんですけど、もうちょっとちゃんとしてほしいよね。表情管理しっかりしてほしい。はい、しっかりと口をすぎましょう。だいたいねいつも15分くらいソファでゴロゴロしながら磨きます。はい、で朝一はウォーターサーバーのお水でねコップ一杯お水飲みます。このウォーターサーバーのお水はキリに教えてもらってんけど、妹ねめちゃくちゃ美味しい。このコップはこの間沖縄にタケさんと行ったんですよ、私の彼氏なんですけども、そこでねお揃いで買ったコップです。後ろにもシーサーがいますね。はい、こんな感じでお水を一杯飲むんやけど、なるべく多めのねお水を注いで、30分ぐらいかかるかなコップ一杯飲むの、なかなかね。あとなんか近く完備でさパソコンで朝一メールもチェックしながら眠たい。お休みの日でも一応パソコンは開きますね。眠たいね、顔なしみたいだね。はい、朝はだいたいねアイス食べちゃう。なんかさ朝からアイス食べると結構目覚めるっていうか、これこそモーニングルーティンじゃね、ルーティン的なやつじゃね。アイス食べます。見てるよ。はい、これから、夕方くらいにね新宿でちょっとお買い物しようかなと思ってるので、一応休みの日だけどもメイクはします。こんな感じでねもう一回化粧水から始めますね。たっぷり塗ってあげます。下地は最近ポール&ジョーに変えました。ファンデーションはナーズのクッションファンデです。ちょっと高いけどめちゃくちゃいい、これやばい。はい、シミを隠してもろてパウダーと眉毛と、まあ、こんな感じでちょっとねメイクの工程をかっ飛ばしていきますね。ドゥンドゥーン、トゥクトゥクドゥンドゥン、トゥクトゥクドゥンドゥン、トゥクトゥクドゥクトゥクトゥクトゥクドゥン、トゥクトゥクドゥンドゥン、トゥクトゥクドゥンドゥン、トゥクトゥクドゥクトゥクドゥン、トゥクトゥクドゥン、トゥクトゥクドゥン。あ、そう、さっきねUber Eats頼んでるんですよ。
後で届くかな。だいたいお休みの日の朝はスタバで始めます。ウーバーイーツでちょっとおしゃれぶっちゃってるんですけども、届きますかね。ウーバーが、ウーバーが来たよ。ウーバーが、ウーバーあー、ウーバーあ来たよ。ウーバー、そう、今回のね、ウーバーの人がさ、こんなにね丁寧なプチプチ引いておいてくれてんの感動した。このの初めてすぎて、あのチップをまずあげちゃいました。やった。一番大きいサイズのコーヒーからね、だいたいお休みの日は始めます。これブラックコーヒーです。一応大人なんでね、もうこれじゃないと最近飲めないです。知覚過敏なの。そう、さっきね伝え忘れてた、このイニスフリーのさ、この大豆のね液とこのイソブラボの組み合わせがとってもいいよっていうのをね言い忘れてた。くしゃみ、いや、いいよ、いしょ、おい、なんか一言残しちゃいたくなるのはちょっとババアってよく言われますね。間違えた、リップのカラーを間違えたってちょっと不服そうです、うん、このリップの色はないよ。なんでこれ塗ったんやろ。はい、完成したみたいですね。完成しました。さっきあのソファーの上に転がってた肉団子みたいな泥団子はどこに行ったんでしょうか。漏れているじゃないですか。泥団子さんがこんなに綺麗になりましたよ。女は化けますね。はい、髪の毛です。もう髪の毛も見ての通りね、癖っ気がやばくって、こうやって毎朝ねもう時間かけて伸ばすのよ。あのエクステつけちゃうけどめちゃくちゃめんどくさくって、巻くのもね伸ばすのも、本当に早くエクステ取りたい。はい、完成いたしました。泥団子さんどこに行ったんでしょうか。はい、まあいい感じで漏れているんではないでしょうか。そしてこの服、私がプロデュースしてお洋服作っておりますエミュットのお洋服ですね。これ可愛いでしょ、めっちゃ。はい、朝ごはん、やっと朝ごはんよ。さっきのアイス朝ごはんじゃないよ、やっと朝ごはんです。もうこのさ、みかんの缶詰大好物で、なんか ASMR 風にちょっとお耳のお友達的な感じで、あーいい音、あみかんの缶詰めっちゃ大好き。この間たけちゃんに買ってもらった、ちょっと高いの買ってっつって、100円くらいいつもより高いの買ってって、めっちゃ美味しいよね。あの冷蔵庫で大体冷やしてね、キンキンにしたものを食べて、マイウーって言って、でこんな感じで iPad でお洋服のサイトとかいろいろ見ながら、なんかパソコン開くまではないけどみたいな時はね、大体 iPad でいろいろネットサーフィンをしております。朝から SNS 系もここで見たりとかもするかな。なんかね、 iPad ってなんだかんだいいよね。このパープルの色味めちゃくちゃ可愛くない？私このトップス本当に大好きすぎてさ、オフショリにもなるんだけど V ネックで着てもね大人っぽくて可愛いの。中のねエミュット、どっちもエミュットなんだけど、中のキャミソールもめっちゃ可愛くって、このオフショリと組み合わせた時に可愛く見えるインナーがね作りたくて、どうしてもこの組み合わせをね作りました。はい、みかんが美味しい。みかんとコーヒーの組み合わせって冷静に考えてどうなんかなって感じなんやけども、まあ、どっちも好きな組み合わせですね、うん、幸せそうです。幸せそう、幸せならてだったこ、まあいいね、こんな感じでね、まあ、ゆるいモーニングルーティーンやったんですけど、はい、エミュットの、ね、お洋服も最後に見せております。こんな感じでまたナイトルーティーンとかを撮っていこうかな。
またゆるゆるな感じになると思うんですけども、見てください。そしてね、カメラを新しく変えたんでね、画質がめっちゃ綺麗になったと思います。これからもいろいろ撮っていくかと思いますので、またみんな動画見てね。ありがとうございました。お買い物行ってきます。バイバーイ。